性別っていうのも結構大事なんですけれども、女子なんかは特にですけれども、寒いところでやってるっていうのもありますし、太りやすいんですよね。でやっぱり体重増えるとすぐジャンプに影響してくるんで、そういう点においては女子は長めの時間取ったりだとか、そういう選手が多いと思います。で逆に男子の場合って割と全力でその練習をバンってこなしてしまうんで、短時間でフルスロットルだ、はい、僕なんか特にそうなんですけど、本当に短い時は仙台にいた頃は45分とかしかやってなかったこともあります。1日に、はい、でもその45分にかけるんだ。そうですね、体力強化も45分間の間で、それこそ20分ぐらいやって、でそこからジャンプをやって全部飛べるように、本当に。でコーチに言われたことを全体的に見るんですよ、僕は結構。で例えばジャンプの飛ぶ瞬間の腕の位置が低いって言われたら、はい、じゃあ飛ぶ瞬間じゃなくて飛ぶ前のターンのところから、はい、どうなってんだとかね、はい、そういうことをすごく大事にしてます。そりゃそうだな、すごいな、しかし面白いな。いやいや